にちは。今日はですね、この間買ってた、やばい、ごめんなさい、これミックスケークの200円商品ですね。ダイソーさんの200円商品ですけれども、ミックスケークのカラーナンバーが46番のペールピンク、これとあとあのメランジトリコをピンクと白買ってたんですけれども、白は使うかどうかわかんないんですけれども、もし足りなかったら白もね使おうと思うんですけど、最初にこのダスティーピンク、ジャンコードこちらですけれども、これをね使ってバスケット模様でカゴバッグを編んでいこうかなと思います。久しぶりに。そしてかぎ針は10号針を使いたいと思います。これですね、見えますかね、10号針を使って今から編んでいきたいと思います。で、今ですね、円をこの最初はこのミックスケークのペールピンク2本取りで円を編みました。円は6目スタートで1,2,3,4,5,6,7,8,9 10段編んでますので60目一周あると思います。円の編み方はもう私簡単にしか編んでないんですけれども、一応あの説明欄の方にリンクを貼っておきますので、よかったら見てください。で、ここからですね、あのバスケット編みをしていきたいんですけれども、これ今ミックスケークで2本取りですね。そしてここですね、今円はミックスケーク2本取りで編みましたけど、最初立ち上げるところはこのメランジトリコのダスティーピンク、これを2本取りにしていきたいんで、これとミックスケークを2本取りにしていきたいので、この今からね糸を変えたいと思います。なのでここ少し切っておきますね。ここ少し切ります。そして今からミックスケークのペールピンク、この200円商品と、それからメランジトリコのこのピンクですね、これを2本取りにしていきたいと思います。こんな感じでメランジトリコのピンクとミックスケークのペールピンクを2本取りにしてきました。そしたら最初の頭にですね、ここにかぎ針を入れて、この今持ってきたこの糸で引き抜きます。あんまり変わりはないかな。でもメランジトリコの方が少し細いような気がするんですよね。まあ、どうなるかわかんないですけど、ちょっとやっていきたいと思います。で、この4本後ろギュッと引っ張って、今からバスケット模様の編み方をしていきたいと思います。そしたらまず鎖編み1、2、最初はずっと長編みをしていきます。1、2、3、長編みをしますので、もう立ち上げないでこの3目でいきたいと思います。3目で立ち上げたら、この3目目にマーカーをつけます。で、ギューッと引っ張って、これ編みくるんでいきますね。ただ次の目にももう長編み、もうずっと増減なしの長編みをしていきます。編みくるみながらいきたいので、ギュッと引っ張って次の目、編みくるみながら長編みを増減なしでやっていきます。ちょっとごめんなさい、キュッキュッって言うと思いますけれども、申し訳ありません。次の目にも長編み、ずっと一周ですね。これ編みくるみながら、ある程度編みくるみながらいきたいと思います。もうあのここ増減なしの一周長編みですので、ここは飛ばします。1段目は、増減なしで一周長編みをしていきます。1目に1つずつですね。1目に1つずつこんな感じで編みくるみながら、長編みをしていきます。はい、一周ずっと長編みをしていきます。はい、1段目長編み増減なしで60目編んできましたので、最初の鎖編み3目の3目目に引き抜きます。これ4の倍数でしてますので、60なので4で割り切れるので、このままいきたいと思います。ここで引き抜きます。そしたら今からというか、もうこれが1段目なんですけれども、2段目はこうクロスしていく、
模様をしたいと思いますので、まず最初はこの一番最初のこの一目目、それから二目目、四目でクロスしていきたいので、最初ですね、最初はこの一目目、二目目、三目目、四目目、この四本、この四本、この四本でクロスしていきますので、まずかぎ針を戻してあげて、立ち上がりを三目編みます。一、二、三目編みます。そしたら、この今立ち上がりを編んだこの目ですね、一目目、二目目は飛ばして、次の三、四本目、三本目じゃなくて、三本目と四本目をまず編んでいきます。なので、長編みをしますので、かぎ針に糸を一回、二回かけたら、一本、二本飛ばして、この三本目の足、ここを表引き上げ編みをします。上から足を全部すくってあげて、長めに引き出して、二目ずつ三回引き抜きます。そしたら、この一番最初の長々編みの頭にマーカーをつけます。そしたら、四本目。これですね。四本目にも、長々編みを、表引き上げ編み、長々編みの表引き上げ編みをします。かぎ針に一回、二回糸をかけたら、この四本目の足を上からこんな感じで全部すくってあげて、引き抜いて、長めに引き抜いて、二目ずつ、三回引き抜きます。そしたら、この一本目飛ばした一本目と二本目に戻りますので、まず一本目のこの足、ここに長々編みを入れます。一回、二回、かぎ針に糸をかけてから、この上からですね、こんな感じで、一本目のこの足をまた上からすくってあげて、長めに引き抜いて、で、二目ずつ三回引き抜きます。二目ずつ、三回引き抜きます。そしたら隠れてますけど、ここ二本目がありますので、飛ばした二本目がありますので、ここに戻ってまたかぎ針に糸を二回かけたら、この三、四編んだこの上からですね、上からこんな感じで、この二本目の足を全部すくってあげて、長めに引き抜いてから、二目ずつ、めっちゃ編みにくいですね。携帯が前にあると。二、三回引き抜きます。文句ばっかり言うけど。自分が下手なんですけど。めちゃくちゃ編みにくいんですよ、本当に。なんかね、いい方法ないかなっていつも思うんですけどね。横からこう見て編まないといけないので、編みにくいですけれども、頑張っていきたいと思います。ここ4本目、ここで終わってますので、ここで今一模様できてますので、次、この1、2、3、4。この4本ですね。この4本で同じことをしていきます。なので、1本、2本飛ばして、3本目から、かぎ針に2回糸をかけて、この3本目の足を上から全部すくってあげます。そして長めに引き抜いて、二目ずつ、三回引き抜きます。そしたら四本目、ここですね。この四本目も、かぎ針に二回糸をかけてあげて、この足、四本目のこの足を全部上からすくってあげて、長めに引き抜いて、二目ずつ、三回引き抜きます。引き抜きます。そしたら飛ばしたこの1本目、2本目、ここに戻りたいので、まずこの1本目、飛ばしたこの1本目ですね、ここにまた同じように、さっきと同じようにかぎ針に2回糸をかけてから、この編んだ上からこういう風に持ってきて、この1本目、この足を上からすくいます。こんな感じ。そしてまた長めに引き出してあげて、2目ずつ3回引き抜きます。いつもここ2本って言うんですけどね。で、この2本目ですね、次この飛ばしたこの2本目、この足をまた
上からかぎ針に糸を2回かけて、この上からこんな感じで、大げさですけどこんな感じでそしてこの2本目のこの足をすくっ上からすくってあげて、長めに引き抜いて2本じゃない2目ずつ引き抜きます。そしたらね、こんな感じになってる、こんな感じ、こんな感じですね、ここね。これを繰り返します。なので今からまた繰り返しますけど、もう飛ばしますけどね、次はここですね。今ここまで入ってるので、次はこの、この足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 、この4本。これで今と同じような編み方をしていきます。次はここですね。この1、2、3、4本。次はこの1、2、3、4本。で、今の編み方を一周ぐるっとしていきます。はい。2段目最後まで来ましたので、この4つ。最後この1、2、3、4本をしていきます。1、2、かぎ針に糸をかけて、1本、2本飛ばして、3本目の足を上からすくってあげて、長めに引き出して、2目ずつ。ここ同じですね。2目ずつ引き抜きます。そしてまた4本目、1、2かけて、4本目上から足をすくってあげて、長めに引き抜いて2目ずつ3回引き抜きます。そしたら飛ばした1本2本、この1本目に戻ります。かぎ針に2回糸をかけて、この上からですね、編んだこの2本、この2本の上から1本目飛ばした1本目に戻って、足をすくってあげて、長めに引き出してあげて2目ずつ3回引き抜きます。ちょっとね、久しぶりにバスケット模様の編み方がしたくてしてるんですけれども、この糸でしたらどんな感じになるかなと思ってですね。そして飛ばしたこの2本目ですね、隠れてますけど、ここもかぎ針に2回糸をかけて、飛ばしたこの2本目の足を全部すくってあげて、上から長めに引き出して2目ずつ3回引き抜きます。今もう私エアコンかけてるんですよ。手がですね、汗ばむのが嫌なので、でもやっぱり少し寒いので羽織ってますけれども、はい、編みましたそしたらこの最初の長々編みの頭に引き抜きます。これで、2段目が終わりました。いや、可愛くなるんじゃないかなと思うんですけれども、そしたら今から3段目行きたいんですけれども、3段目はまず鎖編み3目で立ち上げるのは同じです。1回、2回、3回鎖編み3目して立ち上げます。そしたらさっきはもうすぐね、1、2、3、4で、この1、2、3、4でしてましたけれども、今回はこの3段目からはこの1つ、1目、2目、この1目、これ立ち上げてる分ですので、この1、2、これを飛ばします。この2目を飛ばして、この右下にこうなってる、上に出てるこの1本目、2本目、そしてここ隠れてるんですけれども、この3、4、この4本、この4本で、交差していきたいと思います。表引き上げ編みと裏引き上げ編みをしていきます。なので、この2目は飛ばしますね。3段目から、この1本、2本は飛ばします。そして、3本目、4本目、5本目、6本目、ここあるので、この3、4、3、4、5、6。これで交差していきます。3段目からは、最初は2目飛ばす。っていう感じになります。そしたら、まず鎖編み3目したら、この3、4、右下にこういってる、この目は飛ばし、また飛ばして、ここからですね。5、6、この隠れたこの目。この目から先に行きたいんですけれども、まず鎖、かぎ針に糸を2回かけて、
1,2,3,4 は飛ばすことになりますね。この 1,2 は最初から飛ばしますので、で 3,4,5,6 この 3,4,5,6 で、クロスしていきたいので、まず5目、この5本目、6本目をいきます。なのでかぎ針に2回糸をかけたら、この隠れているこの5本目ですね、ここに上から足をすくってあげて、さっきと同じ表引き上げ編みをします。2目ずつ3回引き抜きます。そしたらこの長々編みの頭にマーカーをつけておきます。そしたらこの6目目、ここですね、6本目というか6目目、ここですね、隠れてますので、かぎ針に2回糸をかけたら、この6本目のこの足、上からすくってあげて、長めに引き出して2目ずつ引き抜きます。こんな感じですね。そしたら次はこの飛ばした 1,2 は編みませんよ。 1,2 は編みませんけど、この飛ばした 3,4 ここに行きたいので、ここは裏引き上げ編みをします。裏引き上げ編みちょっとめんどくさいんですけれども、まずかぎ針に1回2回糸をかけたら、今度はこの編んだこの下からぐっと下から針を持っていって、このここですね、この3本目この長い足、これをぐっとぐっと向こうに押しやります。こんな感じで、でここね、少しこう開いてあげてたら編みやすいと思います。ここで長めに引き出してあげて、あ、ちょっと待てよここがちょっと編みにくいんですよね。いきますね、もう一度いきます。まず鎖じゃないなんかもうすいません。かぎ針に1回2回糸をかけたら、この3本目に戻ります。この3本目飛ばした。3、4飛ばしてますので、これを下から、ぐっと、下からこの3本目の足を、後ろからかぎ針を入れて、この3本目の足をぐいっと、ぐいっと、ぐっと押す感じ。そしてここを開く。開くっていうか、自分でこう手で持ったらここ引き抜きやすいので、このまま長めに引き抜きます。そして2目ずつ3回、なんか自分で言うことがわからんけどごめんなさい、なんかまた後でテロップ入れなかもしれませんけども、頑張ってやってるんですけどそしたらまたかぎ針に1回2回糸をかけて、今3目目に入れたので、この4本目、ここ飛ばしたこの4本目、右下にこうなっている、今1本目に入れました、こうね、たらこの2本目飛ばしてますので、ここに戻ります。 1,2 かぎ針2等かけたら、これですね、下からここ編んでる左下にこう編んでる、この最初編んだやつあるじゃないですか、これの下からこの飛ばしたこの足、ここをグッとグッとグッと押す感じで押してあげて、ここをちょっと開いてあげたら引き抜きやすいので、長めにまた引き抜きます。そしたら2目ずつ3回引き抜きます。こんな感じになるんですけれども、こうね。そしたら次はこの目、この右下にこういっている、この表にブクッと出たこの1本目2本目、でこっちに隠れてるこの3、4、この4つ、1、2、3、4、1、2、3、4、これで、クロスしていきます。まず表引き上げ編みをこの3、4、隠れてるこの目に入れます。まず、かぎ針に糸を2回引っ掛けて、上から隠れてますので、こう出してあげて、この1本目、2本目あるので、まずこの1本、この足を上からこうすくってあげて、長めに引き出してあげて、2目ずつ、表引き上げ編みはいいんですよね。2目ずつ3回引き抜きます。裏がめんどくさいですね。たらこう隠れてますので、ここ。ちょぼっと、ひょっこり出てますので、ここですね。次はここですね。なので、かぎ針に1回2回かけてから、上から、この隠れたこの足をすくってあげて、長めに引き出して、2目ずつ、3回引き抜きます。そしたら次はまたここに戻ります。この右下にこうなってる、ぷくっと長めにこう出てるこの足ですね。ここを裏引き上げ編みします。1本、2本。
なのでまたかぎ針に1回2回糸をかけたら、この今編んだ裏からですね、裏からこの飛ばした1本目のこの足、これを上、下からかぎ針を入れて、この 1本だけこれをぐーっと押す感じで押します。そしてここを少し開いてあげて、長めに引き出してあげて、引き抜いてあげて、2目ずつまた3回引き抜きます。で最初はあれですけど、しだしたら、しだしたらっていうか、やりだしたら、なんていうのかな、慣れたらすごく楽しいんですよ、この編み方。私最初できなかったんですけど、もうリフ編みもそうですけど、こうね、可愛い編み方ってやっぱりめんどくさいですよね。でも頑張ってしたいと思います。そしたら今ここに入れたので、あと1本ここ飛ばした、この右下にこう長いこのね足が出てるじゃないですか。これをかぎ針に2回糸をかけて、この2目最初2回した後ろからこの飛ばしたこの足ですね、これをぐーっとぎゅーっとぎゅーっと後ろに押してあげて、ここをぐっと開いて、で長めに引き出します。そして2目ずつ、もうこれの繰り返しなんですけれども、もう一回しますね。こんな感じです。だんだんこう模様が見えてくると楽しいんですけれども、最初はね。そしたら次はこの、とりあえずこの右下にこう出てる、右下ですよね、右下にこう斜め、右斜めにこうなっているこの長い足、それとこっちにこじんまり隠れてる1本目2本、この隠れてる、隠れんぼしてるこの足ですね、これでやっていきます。1,2,3,4 なので、ここからこの隠れてる足の3,4をしていきたいので、まず3本目、この隠れてる3本目、ここにかぎ針に2回糸をかけて、上からこの足を作ってあげます。そして長めに引き出して、2目ずつ3回引き抜きます。なんかここ団子になってますね、糸がなんか団子になってましたけど大丈夫かな。そしたら次はこのね、隠れてる方のもう1本、グッとしたらここにこう見えやすいので、これですね、これをかぎ針に2回糸をかけて、また上からこの足をすくってあげて、長めに引き出して、2目ずつ3回引き抜きます。そしたらまたここに戻りますね。飛ばしたこの右斜め下、斜め右にこうなってるこの飛ばした1本目、2本目、ここに戻ります。まずこの1本目からこれですね、これからします。なので裏引き上げ編みなので、かぎ針に2回糸をかけたら、今ここ編んだのの後ろから、後ろからこの1本目のこの足ですね、これの足をかぎ針をこう下からこう出してあげて、この1本目の足だけグイーッとグッと後ろに押してあげて、ここつまんで開きます。そしたら引き抜きやすいので、長めに引き抜いてきて、そして2目ずつ3回、2目ずつ3回引き抜きます。では次も同じですね。ここもう1本あるので、映ってますよね。もうこれ映ってなかったらもうショックなんやけど、映ってますね、多分ね。かぎ針に2回糸をかけて、後ろから、この後ろからぐっと、この飛ばしたね、この2本目のこの足、ここ、この斜め右になっているこれですね。これを後ろからかぎ針を入れて、ぐいーっと押します。ぐっと。そしてここをぎゅっと引っ張ります。そしたら引き抜きやすいので、長めに引き出してあげて、引き抜いてあげて、2目ずつ3回引き抜きます。これをずっと繰り返していきます。今の編み方ですね。今の編み方でずっと繰り返していきます。なんか一生懸命しているとね、暑くなりますよね。でもなんかやっぱ寒いので、でも手がね、汗ばんだら嫌なので、エアコン入れてますけど、体は寒いので、今からね、そんなことどうでもいいですけど、今から一周ぐるーっと、この、表引き上げ編みと裏引き上げ編み。今編んだこの編み方で一周していきます。はい、3段目、最後の方まで編んできました。そしたら最後はですね、この最初に2目飛ばしたところがあるので、
まずこの1、2ですね。で、ここは3目で立ち上げているところなので、ここはちょっと見ないことにして、見ないことにしてって言ったらおかしいけど、ここは3目で立ち上げているところは編みません。そしてこの1、2飛ばしたじゃないですか。最初1本目、2本目、この隠れているところ、ここ2目飛ばしてますので、最後はこの2本、右斜め下に長くなってるこの1本目、2本目と、これは3目で立ち上げた分はちょっと後ろに置いておいて、2目飛ばした分、この隠れているここと、ここですね。ここで編んでいきたいと思います。そしたら最初は表引き上げ編みなので、この隠れている部分、ここではなくて、これは3目立ち上げた、鎖編み3目にしたところなので、これではなくて、これとこれですね。隠れているところ。これとこれ。この2目。これでいきます。まず鎖編みじゃなくて、かぎ針に2回糸をかけたら、この鎖編み3目立ち上げたところではなくて、この1、2飛ばした、この隠れている、この足ですね。この1本目の足。ここに上から、かぎ針を入れて、足をすくってあげて、長めに引き出してきて、2目ずつ3回引き抜きます。そしたらもう1本ここ隠れてますので、これですね。ここを1、2、かぎ針に糸をかけて、上からこの足をこんな感じですくってあげて、長めに引き抜いて、2目ずつ3回引き抜きます。そしたら次はこの2本。右斜め下にまたこうなっている、この長い、この足ですね。ここを、音じゃなくて、裏引き上げ編みをしていきたいと思います。かぎ針に1回、2回かけて、まず1本目ですね。ここ、1本目。この足。ここを、かぎ針を後ろから入れてあげて、この足をぐっと、ぎゅっと押してあげて、ここをぎゅっとつまみます。そして広げてあげたら引き抜きやすいので、これを長めに引き抜いて、2目ずつ3回引き抜きます。ちょっと待ってくださいね。もう一回しますね。ごめんなさい。1回、2回かけて、後ろからこの足をぐーっと、ぐっと押してあげて、ここをこうつまんで広げて、そして長めに引き出してあげて、長めに引き出してあげて、2目ずつ3回引き抜きます。そしたらもう1本ですね。もう1本ここ。この足ですね。この足に戻りますので、まず鎖じゃないね。なんと、かぎ針に2回糸をかけて、この後ろからかぎ針をこの足の後ろから出してあげて、この足をですね、これをぎゅーっと後ろにぎゅっと押してあげて、ここをぎゅっとつまみます。そして、長めに引き抜いて、引き出してきて、2目ずつ3回引き抜きます。こんな感じですね。そしたら最初のこのマーカーをつけていた、ここに、引き抜きます。ここに引き抜きます。これで3段目が終わりました。次4段目したら、あとは繰り返しなので、飛ばしますけれども、4段目は、ですね、4段目は2段目と同じですね。まず鎖編み1回、2回、3回で立ち上げます。そしたらやっぱりこの、2段目と同じじゃないか。2目飛ばしますので、2段目は飛ばさなかったので、3、4の編み方を今から繰り返していきます。3段目と4段目の今から編む4段目、それを繰り返していきます。3目、鎖編み3目で立ち上げたら、まずこの2目は飛ばします。この左斜め下にこの長くなっているこの1目2目、これは飛ばして、次は、この隠れてる、左斜め下、とにかく、ですね、2目飛ばすことになります。この左斜め下にこうなっているこの2目を飛ばします。そしたら、この隠れてる、ぎゅっと引っ張ったら、ここに隠れてる、1本、2本と、そしてここに出てる1本、2本。この隠れてる部分があるので、
落とさないようにしてください。1本2本ですね。そしたらあとは出てるからわかるけど、こことここですね。これで交差していきます。3、4の編み方を繰り返します。1段目、2段目はあれなんですけれども、1段目は長編みだけ、2段目は2目飛ばさずに編んできましたけれども、これから3段目から2目飛ばしたじゃないですか。で、4段目今からも2目飛ばします。3、4の編み方をずっと繰り返していくなので、いくだけなので、ここまでちょっとしたいと思います。まずこの2つは飛ばして、2つは飛ばします。そしたら1、2、3、4、これで1、2、3、4でいきますので、まずここから3本目4本目からいきます。もう4段目は表引き上げ編みだけなので楽かなと思いますけど、かぎ針に2回糸をかけて、この3目目ここに上から全部足をすくってあげて、長めに引き出して引き抜いて、2目ずつ3回引き抜きます。そしたら次、ここですね。もう一本、4本目。ここに、かぎ針に2回糸をかけて、この出ているこの足ですね。これを上からすくってあげて、長めに引き抜いて、そして2目ずつ3回引き抜きます。そしたらまたここ、飛ばしたここに戻りますね。1、2。ここ隠れているところがありますので、これを、かぎ針に1回2回糸をかけて、上からですね。この上から。この1本目飛ばした、ここ隠れてますので、これを飛ばさないようにしてください。これですね。これを上から全部すくってあげて、長めに引き出して、2目ずつ3回。3回引き抜きます。そしたらもう1本ここに隠れている糸が、足がありますので、ここ、かぎ針に2回糸をかけて、ここですね。これを上からまたすくってあげて、長めに引き出して、2目ずつ3回。ですね。あ、ごめんなさい。最初の長々編みの頭にマーカーつけるの忘れたので、つけておきます。そしたらもう1回だけしますね。だから次は、この、またグッとしたら、ここ2つ。2本隠れてますので、1本、2本隠れてますので、この2本と、この出てる2本。1、2、3、4でクロスしていきます。まず、かぎ針に2回糸をかけたら、この3本目、この出てる、左斜め下にこう出てる、この 3本目ですね。これを上から足をすくってあげて、長めに引き出して、2目ずつ3回引き抜きます。たら次もここですね。この出てる分。1、2かけて、この出てるこの足、もっこり出てるこの足を上から全部すくってあげて、長めに引き出して、2目ずつ引き抜きます。そしたらこの1本目、2本目、飛ばしたこの1本。隠れてますので気をつけてください。1本、2本ありますので、こっちに戻ります。まず、かぎ針2回かけて糸。で、この隠れた1本目、上から、ぐっと上から、この、後ろからこう押してあげたら見えやすいので、この1本目ですね、隠れた。これ上から全部足をすくってあげて、長めに引き抜いて、そして2目ずつ、引き出してかな。2目ずつ3回引き抜きます。そしたらもう一本ここ隠れてる足がありますので、かぎ針に1回2回かけて、この隠れてる足を後ろからこう出してあげて、上からこの足を全部すくってあげて、長めに引き出して引き抜いて、そして2目ずつ3回引き抜きます。これを繰り返します。4段目は。4段目はこれをずっと繰り返していきます。なので、今4段目ですから、3、4の編み方を何段かこう繰り返して編んでいきたいと思います。可愛くなりそう。自分で言うのなんですけど。また出たかって言われそうですけど、これをね、今編んだ1段目は長編みだけ。2段目は
最初の2目を飛ばさずに表引き上げ編みをずっとしたじゃないですか。で3段目は2目飛ばして表引き上げ編みと裏引き上げ編みをしました。で4段目は今編んだように2目飛ばしてから表引き上げ編みだけずっと編んでます。その3、4のこの編み方を繰り返して、その3、4を何模様ぐらい編もうかなとは思うんですけど、ちょっとわかんないんですけど、今から編んでいきたいと思います。2本取りなのでしっかりしていてすごく可愛いと思います。なので今からね、またこの3段目、4段目の編み方を繰り返して、何段編みましたっていうのは最後ご報告したいと思います。結構疲れますけど楽しいです。慣れたら楽しいです。なので編んでもらえたらいいな、そんな作品ができたらいいなと思って今から編んでいきたいと思います。はい、なので後から何段編みましたっていうのはご報告します。はい、途中ですけれども、これ4段目の最後ですね。4段目の最後だけちょっとしておこうかなと思うんですけれども、4段目の最後はこの隠れた2本とこっちの出た2本、これでしていきますけれども、ちょっと紛らわしいことにここ鎖編み3目で立ち上げたところがあるんですけれども、これはもう考えないで、かぎ針に糸を2回かけて、こっちですね、この左斜め下になっているこの出た長い足をすくって長々編み、そしてこっちもこれですね、この3目考えないでこっちもここですね、ここをすくってあげて、ちょっと近いかな、ごめんなさい、近すぎたかな、長々編み2回2目ずつ3回引き抜いたら、またこの隠れたこの2目この2目ですね。この隠れた1に2目。上からかぎ針に2回糸をかけて、上からここグッと押してあげて、隠れた部分、ここを上からすくってあげて、長めに引き出して引き抜いてですね。そして2目ずつ3回引き抜きます。そしたらもう1本ですね。もう1本ここにあるので、1回2回。かぎ針かけ、糸をかけて上からこの足をすくって長めに引き出して引き抜いて2目ずつ引き抜きます。これで4段目が終わったので、この最初のこの長編みの頭に引き抜きます。そしたらもうここからが3段目4段目の繰り返しになります。最初は鎖編み3目で立ち上げて2目飛ばしてっていう感じで3段目と同じ編み方をします。で次は4段目と同じ編み方、それをねずっと、ごめんなさい途中ですけれども最後だけしたかったので、この鎖編み3目で立ち上げているところがちょっと皆さんどうかなと思ってしてみました。これをねまた繰り返して編んでいきたいと思います。ここから飛ばします。はい、ですね、10段全部で編んできました。最初の長編みから長編み、そして、2目飛ばしをしなくて、表引き上げ編みを2段目してきたじゃないですか。そして3段目、4段目編んで、この3段目、4段目の繰り返しですよって言って、そして、1、2、3、6段 ?6 段編んできたので、全部で10段 ?10 段あります。1、2、3、4段先に編んでたので、6段編んできました。3段目と4段目の編み方を繰り返して、ね、で6段編んできたので全部で立ち上げの長編みから10段ですね、10段編んできました。そしたら途中でね、このメランジトリコのピンクがなくなったんですよね。なので、このミックスケークにつないで、そしてミックスケークを2本取りでずっとここら辺、色が変わっているここら辺ですね、白っぽくなっているところ、ここら辺からもミックスケーク2本取りで編んでます。ただね、やっぱりバスケット編みなのですっごい分厚くてしっかりしてて可愛いんですよね。もうだからここからはもう細編みを1周編んでから持ち手を作りたいと思います。なので11段目からもうここですね、目を拾って増減なしで鎖編み1回して同じところに細編みをしたら、増減なしで目を拾いながら細編みをしていきます。もうここ飛ばしますけれども、もうただ目を、この目をですね、一つずつ拾って増減なしで細編みを1周60目していきます。ちょっと近すぎますかね今
ごめんなさい、ちょっとぼやけてたりしたらごめんなさい。と1周ですね、60目細編みをしていきます。はい、1周細編みをしてきましたので60目細編みをしてきました。そしたら、持ち手をつけるので、こっちが30、向こうが30に分けて、この紫、ここ今つけてませんけど、編み始めからこの紫までが30、向こう、この紫から向こうのこの3と紫までが30。そして持ち手をつけたいところですね、お好みだと思うんですけれども、私はこの端が77716、このピンクのマーカーからピンクのマーカーまでが16、そして端が7、こっちの端っこが7つけて、それで持ち手をつけたいのでマーカーをつけてきました。そしたらもうここからはもう細編みで、もういつも見てくれる方分かってくれると思うんですけど、鎖編み1回してまず7目細編みをします。でここ最初にマーカーをつけて、ずっとねここのマーカーの手前まで斜めあるので細編みをしていきます。はい、マーカーの手前まで斜め細編みをしてきました。ここから持ち手を作りたいので鎖編みで1、2、3、自分が好きな長さの鎖編みをしていきます。4、5。はい、短い持ち手でいいかなと思ったので、22目鎖をしますね。1、2で22目鎖編みをしてきました。そしたらねじれないように気をつけて、このマーカーの次の目から、ここですね、ここから向こうのこのピンクのマーカーの手前までが14目ありますので、細編みをずっとしていきます。1、2。はい、この向こうのですねピンクのマーカーまで14目細編みが目がありましたので細編みをしてきました。そしたらここからまた鎖編みで22目、3、4、5。はい、22目鎖編みをしてきましたので、ねじれないようにしてこのマーカーの次の目からまたここ斜め、最後まで斜め目がありますので細編みをしていきます。斜めですね、7回細編みをしていきます。6で、これが最後の目の印なので7ですね、7細編みをしてきました。そしたら最初の細編みの頭に引き抜きます。ここですね、ここに引き抜きます。そしたらもうあと細編みを一周していくだけなんですよ。細編み、これ外しますね。もうあとはずっとですね、このこことこの持ち手のところとずっと細編みをしていくだけです。でもこう糸がもしかしたら足りないかもしれないので、足りなかったらどうしようかな、白のメランジトリコ少しでも足そうかな、ちょっと足りそうにないような、足りそうな、よくわかんないんですけれども、まず1回目ここ細編みしたら細編みのと頭にマーカーをつけて、とりあえずずっと細編みをしていきます。斜めですね。はい、斜め細編みをしてきたら持ち手の部分に入りますので、持ち手のこの鎖編みの向こう半目を拾って細編みをしていきます。22目ですね。1、向こう半目を拾って、ここ苦手ですけれども2、もうここ飛ばしますね。向こう半目を拾って22目細編みをしていきます。飛ばします、ここですね、向こう半目を拾って22目細編みをしていきます。はい、22目細編みをして持ち手を編んできましたので、またここですね、ぐっと引っ張ってギュッと引っ張って、この最初の細編みの頭、ここですね、こっちで、ここではすぐこう行ってここに行っちゃうけど、ギュッと引っ張ってここが細編みありますので、ここから向こう側の持ち手の部分まで14目細編みをしていって、ここですね、ここからこの持ち手の部分まで14目細編みをしていって、またこの持ち手の部分に、ごめんなさい、22目細編みをして、ここの端っこですね、ここ斜め細編みをずっとしていきます。あとは同じなので飛ばさせていただきます。はい、持ち手をずっとまた編んできましたので、最後ですね、ここ斜め、ここからですね、ここが最初の細編みの頭がありますので、ここですね、ここから斜め細編みをして最後まで編んでいきます。3、
な。7ですね。7編んだら最初の細編みの頭に引き抜きます。ここに引き抜きます。そしたらですね、あの引き抜き編みをしていきたいんですけれども、1本でしたいと思います。あ、足りそうかなと思うんですけど、ちょっとわかんないんで、これ1本切りますね。ここで1本切ります。で、編みくるみながらいきます。あ、編みくるめないか。後でじゃあ糸始末をします。この1本のね、これですね、これは後で糸始末しますけれども、もうここから針も8号針に変えます。今まで10号針を使ってましたけれども、この引き抜くところだけこの8号針で、これで1本で糸が足りそうないので、これでずっと引き抜いていきます。これ後で糸始末しますね。これですね、今切ったところ、1本切ったので後で糸始末したいと思います。そしてこうやって引き抜いていきます。ずっとこれだったら足りるかなわかんないけど、こうやってね引き抜くだけです。1本に変えて8号針に変えて引き抜いてます。ここ、あ、ごめんなさい、動かしちゃった、すいません。ここからずっとこの上の部分ですね、こっち側もこの上の部分ぐるーっと引き抜いたら、この間ですね、この三角っていうか、この間両方向こうとこっち引き抜いていきます。こっちは引き抜いてきましたので、今度はこっち側ですね、こっち側を入れるところ、あとちょっとなんですよ。よかった、1本にして、1本にしたら足りそうです。ここですね、ここからこの端っこから入れたいと思います。ここからですね、ここから入れて、そして8号針に変えましたので、結構きつめにこんな感じでギュッとして、ギュッと絞って、そして次の目に引き抜く時もきつめに引き抜いてます。もう本当にちょっと絞れるかなと思って、ちょっときつめな感じで引き抜いていきます。もうこれ引き抜くだけですね、ぐるっと一周ですね、きつめにここぐるっと引き抜いていきます。はい、最後まで引き抜いてきたので、ここで糸始末をします。あ、かわいいのが、久しぶりに、バスケット模様の編み方はだいぶ前にしたような気がするんですけれども、もういつしたかちょっと忘れてたんですけれども、いつしたんかな、なんか1回だけしたような気がするんですよね。でもなんかちょっとカゴバッグみたいなのを編みたくてちょっとしてるんですけれども、可愛くなったかなとか思います。糸始末しますね。なかなかこういう模様結構めんどくさいですけれども、なかなかね可愛いのでちょっとやってみました。で、私ですね、ちょっと自分の話になるんですけれども、ダイエットというかですね、朝とお昼は糸始末しますね。朝と、もう午後雑なんですけれども、朝とお昼は普通に食べて、夜だけですね、ちょっとご飯を食べなくて、白ご飯というか、ご飯をですね、とか食べないのをちょっと続けたんですけれども、7キロ痩せたんですよ。どんだけ太っちゃったんやって感じですけど、今考えたら。え、どんだけ太ったんって感じですけれども。7キロ痩せたんですけど、やっぱ体が軽くなりますね。ちょっと体重かったので、まあ、軽い気持ちで、ちょっと夜だけね、そういう風にしたんですけれども、まあ一応7キロ痩せたので、いいかなとか思って。やっぱり体がこう動きやすいというか、そんなに痩せてないんですよ。なんか太ってたんでしょうね、きっとね。もともとそんな太ってなかったんで、あ、もう雑なんですけどね、ごめんなさい。学生の時は太ってたんですけど、社会人になってそんな太ってなかったんですけどね。でもなんか、わけは分からないうちに太ったんでしょうね。これ、ごめんなさい。これ、短いので、かぎ針の細いので、糸始末します。変な雑談でごめんなさい。途中ですいませんけど、ここ糸始末していきます。はい、糸始末してきました。こんな感じのね、かわいいバッグができました。ですね、今日は、こんな感じですよ。ミックスケーキの、ごめんなさい、雑談してて途中ですけれども、雑談じゃなくて、このペールピンクですね。ダイソーさんのミックスケーキのペールピンクを2
2玉使い切りました。でこのくらい残ってますけど、まあ可愛いからこの糸取っとこうかなと思うんですけど、このくらい残りました。引き抜くところは1本取りでしたので残りました。そしてこのメランジトリコのピンクですね、これですね、これ何ピンクでしたっけ、ダスティーピンク、ダスティーピンクを1玉使い切りました。なのでこの3玉で、まあ、500円、200円商品なので、パティシ、これミックスケーキなので、500円かな、このくらいのができました。可愛いと思いますよ、すごく。またね、あの持った感じとかはここではなくて、なんかここじゃちょっとお見せするあれできないので、またね違う、まあ、ショートかなんかでまた出そうかなと思うんですけど、ちょっとこう小さめの、でも長財布は入ると思うんですけど、どうかな、ちょっと入れてみますね。長財布ですね、横向きに入ります。うちのつけてないので伸びるので結構いいんじゃないかな。あの長財布とか、スマホとか、あとエコバッグとかが入るので、まだなので、ちょっとしたね、お買い物とかに、あ、ごめんなさい、動かしちゃった、持っていけるんじゃないかなと思います。今日はこのバスケット模様の編み方で、かわいい、3玉使ってですね、かわいいバッグを作ってみました。かわいいというかこの模様編みが好きなので、こう目立たないかもしれないけど、こうなってるんですよね。多分分かっていただけるかなと思うんですけれども、またね、持った感じとかはちょっとまた見てもいただこうかなとは思うんですけど、ね、あ、そう、雑談の途中ですけど、もうダイエットもね、もういいかなと思って、体を動かす仕事なので毎日動いてはいるんですけれども、あとね、ご飯をあまり夜食べ過ぎないように少しずつね、また食べようかなと思ってます。皆さんダイエットとかされたことありますか？私すぐ太るタイプなので、またすぐ太っちゃって元に戻るかもしれないんですけれども、もうね、あまり戻らないようにね、頑張ってなんか自分でね考えながら食べたいと思います。はい、いらんことでしたけどちょっとねお話しようかなと思ってたんですけど、今日はもうこれ一生懸命で、あんまりこう雑談がなかったんですけど、多分長い動画になってると思うので、もう変な編み方かもしれませんけれども、結構こう可愛いので、皆さん本当編んでみてください。このバスケット模様というのかな、なんか昔からある編み方で、なんとか編みって言って、おこにさんが言ってたんですけど、ちょっと忘れたんですけど、とりあえずバスケット模様というね編み方で、今日はバッグを編んでみました。はい、こんな感じで完成しました。もしよかったら、何かねあったら、2本取りとかで編んだらすごくしっかりしてるので使いやすいかなと思います。ちょっとね買い物行く時とかに持っていけるかなと思います。 D カンとかつけたらね、またショルダーとかにもなるので、よかったらですね、手持ちの糸とかで編んでもらえたらいいなと思って、今日はちょっと頑張って説明しましたけど、分かりましたか？分かりにくかったら申し訳ないですけれども、頑張りました、編みました、まあ、楽しみながら編ませていただきました。はい、なのでよかったら編んでください編んでくださいって言えないけど、よかったらですね、編んでいただけたら嬉しいです。はい、今日は、バスケット模様のカゴバッグを編んでみました。いつも編みくるみたいって言いながら、まだ全然できてないんですけれども、今度は絶対にダイソーさんのクリアバッグを編みくるみたいなと思うんですけれども、どうなるかちょっと分からないですね。はい今日も最後までお付き合いありがとうございました。次もね、また何か編んだり、まあショートもいろいろ記録として残してますけれども、見ていただけた、お時間のねある時に見ていただけたら嬉しいなと思います。最後までお付き合いありがとうございました。では次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。